お見舞いに来てあげたよ、ライデン。おお、悪いな。死んだかと思ったよ。さすがしぶといな。自分も死んだかと思ったぞ。筋肉は大事だな。しかし、しばらくは指一本動かせそうにない。暇で仕方ないな。あんたがそこまでやられるって、下界には化け物でもいるのか。いたぞ。さすがに予想外だったわ。お邪魔するよ。お、ライデン君、意識取り戻したって本当だったんだね。よかったよかった。大将。いやよかったね。怒ってるな。怒ってる。怒るよ、そりゃ。ミイラ取りがミイラになるにしても、こんな綺麗なミイラ見たことないね。僕、クバル君を連れ帰ってって言ったよね。なんで彼に付き合って下界でドンパチやってんのさ。それは本当にそう。しかし、クバルが自分の上官という衝撃的な事実が判明してだな。上官の言うことは聞くという基本しか知らん自分には難問だった。応用編が出るとは。応用編でも何でもないよ。ライデン君よりクバル君の方が上だったとしても、なんでそれより上の僕の命令が上書きされるんだよ。うぬ。そんな難しいこと言ってる。第三者的な感想を言う。バカを一人で行かせたロイヤ隊長が悪い。そうだぞ、知っていただろう、自分がバカだということは。なんでそうなるの。まあ、いいや。具体的な罰は感知してから考えよう。生きててよかったね、ライデン君。すまなかった。大将、クバルはまだ見つかっておらんのか。未だ消息不明だよ。意識のないライデン君を下界の拠点に預けたところを最後にね。何してんだか。堅物をこじらせるとろくなことにならないな。それにライデンを倒した相手にクバルも負けてるんだろ。天使様を取り戻しに行けば、さすがに次は殺されるんじゃないの。ああ、心配だね。無茶しなきゃいいけれど。やつはするだろうな、無茶。どうした。ああ、いるよ。はいはい、了解。なんだって。ロイヤ隊長、教会が呼んでるってさ。はあ、憂鬱だね。まあ、今後の対応聞かないとダメだしね。行ってくるとするよ。ライデン君、ゆっくり休むんだよ。おう、一月もすれば動けるようになると思うぞ。あ、そうだ、ロイヤ隊長。ライデンをボコった下界の人間のことは対応しなくていいの。そいつが本格的に俺たちに歯向かってきたら面倒くさいんじゃない。確かにな。ちなみに自分は何回戦っても勝てる気はせんぞ。ライデン君にそこまで言わせるなんて下界は恐ろしいね。でも大丈夫だよ。基本的に僕は下界に積極的に関わる気はない。いかに強いと言ってもただの一人の人間だろう。もし本格的にぶつかることになったとしたら、その時は
千人がかりで倒そう。千人で千の銃を持って空から100万発の弾を撃ち込もうじゃないか。ま、そりゃそうか。確かに一人よりも千人の方が強いな。だろう。賢いね、ライデン君。私のわがままであることは理解しています。失敗すればアークを追放されても構わない。ありがとうございます。確実に天使様を取り戻してみせます。エーテルネーヤ様。私には何も必要ない。天使様さえ助けられればそれでいい。は？何をおっしゃっているので？言葉通りです。ユニティーオーダーの戦力を下界に投入し、天使様の奪還を行いなさい。どれだけ人を使っても構いません。ふん。話が違う。なぜそんなことに？議論する必要はない。我々の指示に従えばよろしい。しかし天使様の奪還は必要ないと。誰のおかげで貴様らはのうのうと暮らしていられると思って。ナーブ教会です。だろう。我々の望み通りに働きなさい。了解しました。なお、今回の作戦の部隊長は地上にいるクバルとする。彼の指示通りに部隊を動かしなさい。ロイエ隊長はアークに残っていても構わないよ。なるほど。なるほどね。上司通り越してトップに直談判か。クバル君、マナー違反だね。お月という経歴のせいか。エーテルネイヤ様に直接連絡するなんて裏技使えるのは。バカにしてくれるじゃないか、クソガキが。すまないね、ミゼリコルド。いえ、お安い御用です。天使をわざわざ取り戻す必要がないのは確かですが、今後を考えるとクバルの望み通りにさせるのは悪くないことだと思います。ああ、これで気が済んでくれるといいのだけれど。そうですね。成功しても失敗してもどちらに転ぼうとも彼は使える。